んにちは、こんばんは、はるです。ということで、今回もですね、日産キャラバンの自作キャンピングカーの DIY やっていきたいと思います。今回はエアコンですね。エアコンを収納できる棚兼コンロですね。よろしくお願いします。ということで、早速 DIY やっていくんですけど、これがトイレですね。過去動画でトイレの DIY の様子を知ってるので、よければ見てください。で、今回はこちらですね。エアコンを収納できる棚を作ります。こんな感じで収納して、ここの口の部分だけちょっと棚から隙間を出して、エアコンを収納できるようにしていきます。あと上の方は天板になって、ここからずーっと作業スペースですね。キッチンのスペースを作っていきたいと思っています。で、この辺に IH コンロを設置して、電子レンジまで設置できたらいいなと思ってます。エアコンを棚で隠して、エアコンの上に電子レンジを置けたらいいなっていう感じです。早速作っていきたいと思います。まず一番最初にやりたいのがですね、ここに穴を開けて、この下にも穴を開けていって、こう木で囲って、ここで、吸気排気ができないかなという感じのイメージです。で、出入り口はこの辺のスペースで行います。なのでちょっとね、ギリギリ狭いんですけど、ここからね、吸気排気ができるような穴を開けていく作業をまずやっていきたいと思います。イメージとしてはこんな感じです。で、それを、この辺で行うということですね。2つこういう風にやって、で、この辺で木で囲って、ここに穴を開けていくということですね。で、吸気排気も真ん中で板で仕切って、どうにかできないかなと考えてます。鉄板用の穴を開けるバイメタルカッターというものをホームセンターで購入してきました。早速ですね、ちょっと穴が開くのか試してみたいと思います。穴の位置は一応事前に調べていて、手前側だと無理なんですけど、奥の方10センチより中だと開けることができるのが分かってますので、開けていきたいと思います。はい、ということで、1箇所開きました。割と、思ってたよりは簡単に開いてくれます。はい、綺麗に開いてますね。こんな感じで開けていきたいと思います。下からの映像も撮っておきますね。こんな感じです。見えてるかな？こんな感じで穴を開けてます。はい、こんな感じです。はい。でもこれぐらいでエアコンがちゃんと動くかっていうのを、穴が少ないような気もするんですけど、動いてくれればいいので試していきたいと思います。ということでですね、エアコンのダクト、空気口をまたここですね、ちょうどこの位置に2箇所、空気と排気の穴を開けないといけないので、ちょっと測っていきます。ここでですね、位置を決めて穴を開けてですね、どうにかできないかなと思っています。なので、この床板のまず位置を決めてカットするところからやっていきたいと思います。印をつけます。2箇所、こんな感じで印がつきました。長すぎるダクトをですね、カットしていきます。簡単に切れると思うので、こんな感じで。こうですね。ということで、こんな感じで設置する予定の場所に、まずはダクトをカットして、で、穴を開ける場所も確保しました。今からこの板を外して穴を開けていきます。はい。じゃあ、この板を取り外していきます。開けるとこんな感じになってます。断熱シートを貼り付けてます。はい。嬉しい。ということで、2箇所カットできました。こんな感じです。あ、いい感じですね。これでいいな。はい、また合わせてみます。あ、バッチリですね。こんな感じで。この辺か。こんにちは、こんばんは、はるです。ということで、今日も作業やっていきます。昨日の続きをやっていきます。昨日は床に排気と吸気の穴を開けました。
で、この板の切り出しまで終わったんですけど、板ね、今ちょっと仮でつけてます。ダイソーでこの隙間テープ買ってきて、埋めて、仮で動作確認したんですけど、1時間ぐらい動かしたんですけど、冷房も暖房もちゃんと動くことができました。動作できましたので、これでやっていきます。で、今回はですね、エアコンを収納する棚を作っていきます。キッチンになるんですけど、キッチンの一番端にこれを埋めてしまおうということです。ということでですね、DIY やっていきたいと思います。よろしくお願いします。ちょっとね、イメージしにくいと思うんですけど、作っていくのを見ていけば、だんだん分かってくると思うので、お願いします。よいしょ。ということで、床板はこれで完成となります。次に、ここですね。同じところに穴を開けていかないといけないですね。下から印をつけていきましょうか。OK。印ついたので、これに穴を開けていきます。イェイ。はい、こんな感じですね。いい感じ。バッチリですね。できてますね。しっかりと。いい感じです。じゃあ一応下をまた板を戻していきますね。はい、OK ですね。はい、こんな感じです。はい、綺麗に、ここも一応はまってるので、もうバッチリですね。下板は完成しましたね。あとは、エアコンを置いて、板を切っていくだけですね。こんな感じで、これをはめて、ここに固定しとけば、この棚ごとエアコンそのままつけた状態で移動できるんですよね。これでビシ止めすれば OK ですね。はい、床板ができました。こんな感じです。で、ドアもぶつからないと。これね、まだつけたばっかなんで、なんか鳴るんですよね、これが。次はですね、壁を作っていきます。このね、高さはもう合わせて切ってあるんですよ。こうなります。この高さになります。この高さで上に天板が来ます。やっていきましょう。はい、どんどんやっていきます。今ちょっとエアコン部分の壁をカットしたんですけど、風が出るところを開けていきます。できた。こんな感じですね。で、こうなるんですよ。はい、来ました。割といけた。エアコンの表示ところと風が出るところ、カットが終わりました。内面もつけていきます。ここですね。はい。じゃあ次また同じように、ここにこの板をつけていきます。こんにちは、こんばんは、はるです。ということで今日も IH を設置するキッチンの棚とエアコンを収納する棚を作っていくんですけども、今見ても分かる通り、ちょっと組み上げちゃいました。3面だけ作ってみました。いい感じになってるので、ちょっとこれを見てください。その後残りの作業をやっていきます。はい、こんな感じで一応ですね、後ろの面以外は取り付けちゃいました。こんな感じで、値段を立てて、簡単にですけど、作ってます。で、吸気口と排気口が下に行ってます。で、これは車内に穴開けてるので、そのまま外に行ってる感じですね。で、こんな感じで取り付けてます。で、横の方は、ちょっと薄めのベニヤ板で曲線にしてます。ここは結構気に入ってます。で、今日はですね、天板ですね。買ってきたので、天板をこの棚の形にカットするのと、あとこちらに、電源スイッチつけていくので、こちらの枠をカットするのと、あと後ろですね。後ろの板を切り出して取り付け。で、後ろはですね、メンテナンス工として来るので、エアコンが壊れた時とかに、エアコンをそのまま後ろから取り出せるように作っていきたいと思います。で、イメージとしてはこんな感じですね。一応天板仮でちょっと乗せてみたんですけど、杉の板ですね。ちょっといいやつで軽くて気に入ってます。で、この位置に IH つけようと思ってるんで、ちょっとね、今、切り取る部分を印つけてました。こんな感じです。ドア開けて、ここですね。ここにスイッチ類をつけたいと思ってて、
ちょっとこれいいかなと思った商品があったので購入してみました。それをつけていこうかなと思ってますけど、こんな感じです。これがですね、見えるかな？ここがスイッチになってて、こんな感じで。で、これですね、裏がコンセントの収納になってるんですよ。なので、IH とかそのままこんな感じのスイッチができちゃうんですよね。ですので、ここをくり抜いて、このボックスが入るようにして、で、見た感じ、中にはめ込むので、こんな感じになって、ここをくり抜いて、これがあるので、スイッチがかっこよくつけれるんじゃないかと思って購入してみました。ということでやっていきます。こうですね。よし、じゃあこれでカットしてみますか。オッケーオッケーオッケー。はい、じゃあちょっとね、中からスイッチをはめてみます。きたー。こんな感じ。あ、もうちょっとでいけるね。あ、全然いけるわ、これ、割と。ちょっと削るだけで。はい、ということで、こんな感じで綺麗に収まりましたね。いやー、かっこいいですね。これ、ちゃんと塗装して取り付けたときはめちゃくちゃかっこいいと思いますよ。ちょっと見えづらいと思うんですけど、USB もここに3つついてます。いやー、うまくできましたね。うまくできた。これで照明のスイッチだったり、IH のスイッチだったりっていうのをキッチン周りですね。できますね。いや、これマジでおすすめです。一応説明欄にリンクは貼っておきますので、確認してください。これは一応おすすめです。これ何が便利って、コンセントの家電製品をそのままスイッチにできるんですよ。こんな感じで。だから、配線切って電気工事がいらないんですよ。おすすめです。はい。ということで次はいよいよ天板ですね。IH くり抜いていきたいと思います。天板を下にして、これを上に乗せて、かたどってカットしていきます。お願いします。で、この上に、これがきます。こんな感じです。で、書いていきます。はい、ということでカットしていきます。ゆっくりね、ちょっといきたいと思います。イェイ。だいたいこれで天板の形ができましたね。で、側面はこんな感じになります。で、これもうちょっとね、中に入ってくるんで、今ちょっと取ってる状態なんですけど、ちょっと押し込んで固定させていきます。それを塗ったら、あとは、この土台と固定させていくということです。天板の方にまずニスを塗っていきたいと思います。で、ニスはこの天井と同じニスを塗っていきます。これですね。ダイソーのニスですね。これ結構気に入ってます。じゃあ塗っていきたいと思います。はい、ということで、ニスを2度塗りして乾きました。こんな感じです。で、今日はキッチンの上から防水というか、クリアを塗っていきます。水を弾くような感じにしていきます。あと、下の方ですね。下を白色で塗っていきます。それではやっていきます。はい、ということはこれですね。トップコート、これを塗っていきます。ああ、もう全然こんな感じか。はいはいはい。なるほどね。これも2度塗りだそうなので、2回塗っていきます。防水みたいになるのか、汚れをつきにくくするとかね、そういう風に書かれてるので、しっかり塗っていこうと思います。はい、ということで次は側面を塗っていきます。これですね、白で塗っていきます。こんな感じね。
今1回目の塗装が終わりました。ということで、乾くまで待って乾いたら2度塗り、3度塗りとやって仕上げていきたいと思います。こんな感じです。ということで、ニス塗りと塗装が完成しました。一応両方とも3度塗りしてます。この穴の部分も一応錆止め的な感じで軽く白のペンキを塗ってます。はい、ちょっと置いてみたんですけど、ここが当たるのでカットしていきます。印をつけて、でこのぶつかる部分ですね。この幅をちょっとカットして、ここもちょっと曲線を作って入るようにカットしたいと思います。で、次が IH ですね。下で固定させていきます。なので一旦裏返していきます。こうかな。はい、ということで IH コンロ取り付け完成しました。めちゃくちゃかっこいいです。裏こんな感じです。一応今は天板に固定させてるんですけど、あとは地面から上にまた1本板を伸ばして下からも支えるような形でやっていきます。ここから見るとこんな感じで動かないように綺麗に固定されています。で、ここの部分も綺麗にカットできてます。で、次はこちらですね。スイッチのボックスをはめ込めばもうほぼほぼ完成ということになります。こんな感じで今 L 字で一応固定できました。ちょっと見てほしいんですけど、こんな感じでくぼみがあって、普通は iPad とかを入れる場所だと思うんですけど、ここに木を入れてそのままここに貼り付けちゃいます。いい感じ。OK ですね。完璧に固定できましたね。ということで、こんな感じで押せるようになった。はい、押せるようになりましたね。スイッチ完成しました。こんにちは、こんばんは、はるです。ということで、今回で多分最後になるんですけど、仕上げですね。後ろの板ですね、取り外し式で作っていって、点検ができるように、もしくはエアコンが壊れた時とか、メンテナンスの時ですぐに開けれるように、後ろを作りながら、ダクトを取り付けていって、という作業をやっていきます。よろしくお願いします。はい、ということで、こんな感じですね。後ろの板ついたんですけど、こっから外せるように作るので、四隅はマグネットで固定してっていう感じで、やっていきます。で、さらにダクトカバーをこうつけないといけない。これで3箇所まずつけましょうかね。この幅で。これで一応3箇所開けようかなと思ってます。これでいいと思うんだけどね。こんな感じですね。いい感じ。はい、こんな感じで1個入りました。はい、ということで3箇所開けました。はい、ということで塗っていきます。3度塗りまで塗装やりました。次はこの小さいダクト、どこかにつけていこうと思ってます。おっと、危ねえ。で、大丈夫ですね。かっこいい。顔みたいに見えちゃうね。よいしょ。はい、ということで、いい感じに乾いてきましたので、いよいよダクト取り付けていきます。はい、ということで、こんな感じに完成しました。なんかこれつけるだけで、ちょっと素人っぽさがなくなるので、気に入ってます。はい、ということで、一応完成しました。完成したキッチンを見ていってください。こんな感じです。エアコンがビルドインされてます。昨日取り付けたこのダクトで板をカットして、こことここが別々に外れるようにしてます。メンテナンスするときはこんな感じで取れます。一応マグネットとこういったので、外れない、ちょっとした凸凹道でも外れないようになってます。で、これを外して、これを外すとこの棚が動くようになってます。
で、これがエアコンの水を排出するものですね。で、この排気と吸気もこの下穴開けてるので、ここから空気も吸ったり出したりしてて、エアコンが使えるようになってます。で、上には IH ですね。天板とフラットで付けました。中はこんな感じで取り付けてます。一応 L 字で天板に設置して、また下から押さえてます。こんな感じで。で、こちらはスイッチですね。スイッチがついてます。このスイッチは一応説明欄にリンクの方を貼ってますので、気になる方は後でご覧になってください。こちらはおすすめです。スイッチを作りたくても、配線のカットとか、そういうのをしたくないっていう方におすすめで、これ、中を外すと、中がそのままコンセントが挿せるといったちょっと珍しい形になってます。で、スイッチが、メイン電源と、これライトですね。で、エアコン。で、モニターという風に、今使ってるのはこれだけですね。ちょっと電気つけます。メイン電源を入れて、で、ライトをつけると、天井がもうつくようになってます。こんな感じです。で、エアコンの電源も入れてみます。はい。エアコンの電源も入りました。中から見ると、こんな感じです。ここが曲線になってます。ここがトイレの入り口なので、一応、ドアがちゃんと当たらないように、この調理台の前ですね、広くなるようにちょっと側面にしました。で、ぐるっと回って、こちらがエアコンです。こんな感じになってます。で、ここがエアコンの吹き出し口になってます。で、こんな感じで、こちらのモニターも見えるようになってます。冷暖房が可能なポータブルエアコンとなってます。こちら、豊臣の商品になってます。豊臣さんのこちらの商品のサイトも、説明欄にリンクを載せておきますので、よければご覧になってください。天板は杉板を使っています。こんな感じです。とりあえずエアコンをビルドインしたキッチンの第1段階はこれで完成となります。個人的にはとても満足しています。ということで今回はこれで動画を終わりたいと思います。次はシンクを作っていきます。ぜひ次の動画もご覧ください。ご視聴ありがとうございました。